どうもご視聴ありがとうございます。ミニチュブです。いかがお過ごしでしょうか。今日はですね、もう見えての通りですね、メガネをですね銀縁にしたわけなんですけども、軽く詳細とですね、これからしていくことについてですね、ちょっとだけお話しさせていただきたいと思います。まずはですね、私がですね、前ここの部分ですね、メガネの爪のところ折っちゃって、本当の黒いですねメガネのフレームを探していたんですけども、案外ですねヤフオクで見てると銀縁の方がなぜか備品で安くって、黒いメガネのフレームの方の方がなぜか高かったんですね。黒の方が人気あるのか少ないのかわかんないですけど、まずね、黒い備品の場合は1万3000円くらいかな、無傷で新車取り外しとかでありました。で、この銀縁の、新車取り外し備品が8000円だったんですね。で、当初はこの純正の黒をつける予定だったんですけども、もう値段の方でやられて銀縁にしちゃったんですけど、それともあってですね、色もね、この辺もスポイラーとかもねつけて合わせていきたいなーとかって考えちゃったんですね。それに伴ってこのナンバーフレームですよね、ナンバーフレームのちょっと出っ張ってるところ、これ、まあ、明かりでシルバーに見えるかもしれないんですけど、これピンクなんですよね。あ、レッド色だったんですよ、アルマイト仕様とかって。で、こっちのところにもともと赤いアイラインがついてたんですけど、こっちですね、こっち、この赤いアイラインもですね、もうね、銀縁じゃなくて黒いフレームを買う予定だったので、別のものをすでに買ったんですけども、それもちょっと取り付けてなかったんで、この銀縁に合うのかどうかわからないですけど、それもですね、これを剥がして交換していきたいと思っております。ウインカーですね、ウインカー、ハイフラ防止付きのウインカーって今結構出回ってるんですけど、いろいろものによっては熱くなるらしいもので慎重に選んではいきたいと思うんですけど、まあもともと光を放つものなので熱くなるとは思うんですけど、なるべくですねヒューズと、まあ、電装品にね影響のないものを選んでいきたいと思います。それともあって、バッテリーの方にもお守りのようなものも取り付けていきます。で、次に見せるものね、ちょっとアドバイスとかこれがいいよっていうものがあれば教えてください。それがですね、今のところ私が調べる限りでは前のアルトの型のを加工すると付きますよっていうのをですね、右からでよく言います。ただもともとですね、社外品のものとか、そういう前のアルトのものをつけたとしても、もともとこう隙間あるんですよね。見えますかね。もともとこう薄い隙間、特にこの辺ですね。この辺が隙間あるんですけど、ただ加工しないといけないっていう試練がね、待ってます。で、スズキ用とかで、ハイフラ防止仕様とか、最初からすごいね、高性能なものが、まあ、アマゾンとか見てると、続き用とかってあるんですけど、この辺はね、ちょっと慎重に選んでいきたいと思うんですけど、いい情報があればですね、ぜひ教えていただきたいと思います。ここの部分に関しては。私、これならうまく取り付けてきましたよとか、これ綺麗ですよとか、いろいろね、今流れるウインカーとかってね、ここの部分だけでもあったりするんですけど。それと、リアのですね、LED 化、ウィンカーの LED 化と、ブレーキランプの LED 化ですね。で、このさっき言いかけたスポイラーなんですけど、低すぎずかっこいいスポイラーって1個だけあるんですよ。まあ、どれ買うかはちょっとネタバラシになるで今は言えないんですけど、こうね、こう来てグイッと来て、こう来てグイッとやって、こうグッとくるものが
あるんですけど、自分でですね、そういった塗装しなきゃいけないっていう、またね、挑戦的なものがあるんですけど、それが今欲しいと思っています。それで、あとはこう、銀色でこう、締めてやる。モールかなんかで締めてあげるっていう作業が、将来的に待ってます。はい、では次、エンジンの周りなんですけども、ドコキノコをね、つけようと考えてました。ただ、自分が欲しいメーカーのゼロ戦だったかな。あの分で、NA の分が見る限りなくって、で、前も、他のチャンネルで NA でこう、この辺でポッてついてるのがあったんですけど、あれが1万6000円ぐらいだったかな。で、RS とワークス用でゼロ戦の分がここからビヨって出るのが2万超えてたんですけど、 NA の分でこうチャンバーの分が欲しかったんですけど、今のところなくて、でそれよりランクアップするともちろん KC さんのドコキノコになってくるんですけど、結構で、ね、高いですねきっと、あ、もしミリアクさんが見てがするとしたら間違いなく KC を出してくるかと、私の中で想像するんですけども、あれもかなりね、もう元の形が、デザインがね、いいので、ちょっと刻印 KC バーンって貼ってるのがかっこいいと思います。あとはそうですね、よく私口がよくやらかすんで、お守り程度にね、この辺にバッテリーを保護するものもつけていきたいと思います。今、現在売り切れなんですけど、このクスコね、クスコにされている方が結構いらっしゃるようで、そのままポン付けはできないんですけど、0.8 ミリぐらいのゴム板をかましてやってつけると、クスコの名前が入ったバッテリー姿勢が手に入るということで、そういうところもですね、今見ております。で、最終的なところに言うと、まあ、パワーバーですね。これ好みには分かれるんですけど、今見てると1万円ちょっとでタワーバーつけれそうなんで、まあ、NA の場合はちょっとワークスとかと形状が違うので、ワークスも取り付けようとかで一回検討したことがあったんですけど、この辺のちょっと形状が違うので残念ながら取り付けは諦めてたんですけど、ちょっと見えてきたので取り付けも検討しております。それに合わせたこうチャンバーの毒キノコの色ですね、その辺の合わせ方もしていきたいと思います。ということで今のところはですね、こんな感じになっておりますというところですね。本日もご視聴いただき誠に、ありがとうございます。なおこのチャンネルではですね、他にも DIY ドライバー雑談とかですね、最新ですねお買い得商品などもですね紹介しております。ぼしぼしね、あの、あったかくなっていく来たらですね、洗車動画も出していきたいと思いますので、ぜひですね、チャンネル登録の方を忘れなくよろしく申し上げます。評価、コメントもですね、お待ちしております。YouTube TV でした。またお会いしましょう。バイバイ。